杉山健太のターニングトーク。毎日の16分でさってパフォーマーの杉山健太です。2月も今週で終わってしまいます。いやー、本当にお聞きの通り声が枯れていて鼻が詰まってるんですけど、もう花粉が一プチ一プチ、特に八王子だと花粉の飛ぶ量がものすごく多くてね、今年はなんか予定に全国的には暖冬だったんで、花粉の飛ぶ時期が例年より早くて、それに加えて飛んでる量も多くて、毎日花粉と戦っている、花粉と一緒に生活している状態です。連日ようにニュースではコロナウイルス関連のことが流れているんですけど、あんまり根拠がないのであんまり言えないんですが、一説以上とあれは人工的に作られたウイルスなんではないかという説があって、でも僕はわかんないんですけど、要は誰かの陰謀でコロナウイルスを使ってこの地球上にいる人を少しでも減らそうとしているではないかっていう説があったりして、都市伝説的な話なんで全然何の根拠とかもないんですけど、でもし本当にそうだとしたら怖いなって思いと、昨日かヤフーニュース見てて、コロナウイルスに対するワクチンの開発が世界的には進んでいるんですけど、日本は遅れていて、導入もされてないというニュースがあって、なんでこんなに困っている人がいるのに、そういうことに力を入れないのかなという思いがあってニュースを見ていました。それではここで今週の方、先週水曜日2月19日発売したミニアルバム僕の理想郷マイユートピアから人の道の一番です。どうぞ。誰でもそこから今の自分に食べさえ失敗して食べさんの喜びをあの日見た空と雲、その時感じた気持ちがいろいろなもの、そして二度さまざまな人
に囲まれてきたんだ。終わりが見えているのに一歩ずつ終わりがあるから一日ずつ僕らにしか作れないこれからの未来先週2月16日に発売したミニアルバム僕の理想郷マイユートピアスジマデンタフローライアンプションから、人の道一番とお聞きいただきました。この動画の下の概要欄からホームページに飛びますので、そこからそれはアルバムページに飛んでいただいて、そこから Amazon と iTunes ストアにジャンプできるようにしてありますので、もしよかったらアルバムの方を買っていただければなと思っています。はい。それではですね、今週のバージョントークのテーマなんですけど、誠実さと謙虚さについて、誠実さと謙虚さについてというテーマでお話したいなと思ってます。まずですね、この2つって僕すごい大事なものだと思ってて、誠実さって何かなと思った時には、簡単に言うと、嘘をつかない、嘘をつかないとかっていうのは、もちろん相手に対してもそうなんですよ。自分に対しても嘘をつかないことかなと考えています。で、謙虚さっていうのは、これは難しいですよ。例えば、会社とかで、最初1年目入った時に、分かることがあったら、上司の人とかに、ちょっとすいませんと、分からなかったあるんで教えてもらってもいいですかっていう方をすると思うんです。それはだんだん、じゃあ1年、2年、3年、4年、ここで、10年目とかになって、それがこう、だんだん、薄いとすると、分からないことがあったときに、2つは分かると思ってて、1つは分からないまましてしまう。何も聞かない、自分で考えて、解説したふりになってしまう。で、もう一個は、ちょっとこれ分かんないから教えろよっていう、傲慢な態度を取ってしまうと思うんですね。傲慢な態度を取ってしまうと、シンプルに、印象が悪くなってしまう。で、教えてくれる人に対しても、なんかあんまりいいイメージを与えないなと思ってて、で、この誠実さと謙虚さで、僕の場合で言うと、いつも介助をしてくれている会社者に対して、僕もこの2つを大事に
しているつもりなんですけど、それとともに会社社員に対しても求めていることが違って、いくら仕事が会社ができない人であっても、この2つの気持ちを持っている人であれば、なんだかな、人としてかわいいなって思うんです、僕の場合はね。かわいいなと思うと、どうするかっていうと、相手が分かるまで、相手が理解するまで、いろいろ言葉を変えたりとか、表現方法を変えたりとかして、伝えることを、選択して行うんですけど、ね、これって、この、誠実さと純粋さって、どこの世界とか、どこのジャンルにおいても必要になってくることと僕は思っていて、って思っていると、例えばじゃあ、人を相手にする仕事っていうのはやっぱりコンビニの店員とか、市役所とか区役所とか、そういう、公の施設の職員ってなった場合に、この2つの誠実さと謙虚さっていうのは持っていないと、仕事ができる人であっても、この2つが欠けていると全然、周りの人からも信用されないですし、仕事も頼まれないと思うんですよ。単純に信用されないってことは、仕事をこいつに頼んでもどうせできないからやめとこうという思いになって、だんだんその人の役割とか立場ってなくなってくると思ってて、逆に言えば誠実さと謙虚さを常に持ち合わせていれば、どんな仕事ができなくてもよかったもあるし、周りの人が手を差し伸べてくれてサポートしてくれるのかなと僕は思っています。で、これはやっぱ小さい子供のうち、小学校とか中学校のうちから、今だったらあれのかな、道徳の機会になるんですかね、伝えるのかは、一番いいのは先生とか親御さんがその言葉じゃなくて行動で見せることで、絶対子供の子は理解して同じようなことを真似すると思うんです。っていうのを繰り返していけば、もっと今以上に相手のことを思いやる心を持った人がどんどん増えていって、いい社会って言うと抽象的な表現なんですけど、いいなっていうのかなと僕は思っています。
今回の、話をまとめると、誠実さと謙虚さを持っている人の方が社会で生きていく中で、価値はあると僕は思っていて、そのために、小学校とか子供のうちから周りの大人がその姿を、子供に対して見せることが必要だということです。それをなかなかね、この2つを常に行っている人っていないと思ってて、僕自身はなかなかじゃあ 100% できてますからって言われた時にイエスとは言えないので、でもこういう心を忘れないってことが大切だし必要なのかなと思っています。それでは皆さん、来週まで良い1週間をお過ごしください。以上、マイアプソの土屋伝統でした。それではまた来週、マイアプソ杉山健太のターニングトーク。